アニメでジェンティルドンナの名前が出てきたけど、に対するみんなの反応。ドンナの名前が出たのってアニメだけのリップサービスなのかと思ってたら、アプリの新春イベントのストーリーでも名前出てきた上に、ビルシーナの設定にがっつり影響まで与えてるの見て驚いたんだけど、もしかして本当に実装されちゃうのか？されなかったらただ名前叫ばせただけのアニメスタッフただのバカじゃん。信じられないかもしれないけど、貴婦人も暴君ももう時間の問題だよ。間違いなく人気の出るデザインで来るはず。パンツみてぇな帽子なのか？は採用されてほしい。この帽子おばあちゃんみたいで好き。そんなこと言うと頭突きされるぞ。ビルシーナが割と正統派デザインだから、結構変化球できそうな気もする。馬娘になってもピンクの帽子が似合わない感じだと嬉しい。ドンナは純粋に楽しみだけど、オルフェの方は今までファンが勝手に築き上げてきた幻覚オルフェのイメージが、完全崩壊するんじゃないかという多少の恐怖がある。まあこれは仕方ないよね。元が濃すぎるからゴルシみたいに分離するか、皮かぶって喋るだろう。マスクつけてる射程キャラなんて本物にはかなわないっす。ゴルシに合わせて後頭部になるのか、姉さんに合わせて中頭部になるのか、それが気になる。ゴルシって年齢不詳じゃなかった？不明になってるけどまあ描写見る限り普通に後頭部。デカパイボクッコ貴婦人って時点で、だいぶ属性の化石祭感ある。約束された勝利の属性来たな。オルフェは一応過去の公式デザインなんだから、まだデザイン続投の可能性はあると思う。オルフェは一緒にドリジャが来るかどうかでだいぶキャラ変わりそう。姉がいるんじゃ完全なブライにはならないだろうし。ジェンティルドンナというとこの華麗な赤のイメージがある。ビルシーナが肩マントだし、赤の肩マントみたいな勝負服になりそう。メンコも赤いし、姉さんが青強調してるしで、イメージカラー赤の右向だろうな。ジェンビルはウオダスに続く第二のユリカプとしての波動を今からビンビン感じるな。どちらも現役の頃からカップリングされてたらしいな。ウオダスはユリというにはなんかウオッカが男の子すぎる気もする。ジェンビルはお互いじっとりしたりするのだろうか。ビルシーナ側からの矢印はほぼ確定だろうけど、どんなもじっとりするのは何か想像つかないな。誰に対してもビジネスライクなイメージがなぜかある。馬主からして脳が焼かれてるから。オルフェは少なくとも暴君という通り名が周知されてるキャラではあるらしいけども。普通にオラオラ系できても俺はいいと思う。シーナのシナリオにゴリさんいないとか。オペラ王のいないドトウさんレベルではの作りようがないからな。ナチュラルにゴリさん言うな。そのレベルのライバルをオリモブで間に合わされたままのアプリキタちゃんに悲しき過去。言っちゃなんだけど、キタさんとブラメンテはオペドとジェンビルレベルの因縁ではなくない？まああれも、そういう世界の一つで終わってしまうからしょうがない。早くゴルジャスがイチャイチャするのが見たいわ。一番手があれだっただけで、意外とシリアスかもしれんこの世代。ジャスタウェイばっかり言われるけど、マメチンにも来てほしい。シーナがいる時点でどんなの方がオルフェより先に来そうだな。ウィナーズサークルでの喋りが下手だったら笑う。でもこの、権利とかじゃないんで勝ちに来てるんでってセリフは使えるぞ。箱売りするだろうし、イメージカラーは被らないようにするから、割と色合いは予想できそう。ゴルシが赤金白。ビルシーナは青黒水色だから多分、どんなは赤黒銀になりそう。ジャスタは緑黒になんか足されそう。マメチンは黒金ベースかな。暴君の方は解像度高すぎて妄想の余地がない。あのマスクドの方が妄想というか幻覚というか、デザイン変わるだろうし。勝負服はまず変わるだろうけど、上物が変わるかどうかは不確定では。貴婦人はゴリラって言うけど、細身で筋肉質だろ？お牝馬で顔は可愛い系だろ？これ綺麗系可愛い美少女貴婦人で来るだろ。レースはゴリラ。トレーナーはレースで見た剛力無双が忘れられなくて来る。とりあえずデカパイが確定してるので安心して待てる。突然うちらちでゲイってしばき合うどんなとオルフェみたい。オルフェが一方的に弾かれる。
ボー君のキャラデザは最初期に出たのに未実装なやつがそれっぽい。だからな。岩田は岩田でどんなに入れずにトレーナーとかで独立させてほしいけど、マヤを見てるとソウルぶち込んできそうだな、サイゲ。基本的には入るもんだろ。ゴルシですら焼きそば焼いてんぞ。ですらとは言うが、焼きそば焼くゴルシは何も違和感ないぞ。ウマ娘の大半が竹豊演詞インストールされてることになっちまう。安成岩田が入ってるどんなは卑怯だよ、絶対笑う。ライブの踊りが猿っぽくなってしまう貴婦人はちょっとなぁ。インタビューが事故みたいになる貴婦人。戸崎と岩田のソウルが混ざったトレーナー。トレーナーには戸崎ソウル入れてほしい。有馬のエピソード好きなんだ。レース前、戸崎には必ず行うルーティンがある。騎乗する馬と対面したら、首筋を撫でながら、優しく声をかける。有馬記念の時は、こう話しかけた。まずは無事に帰ってこようね。この時、戸崎は自身初のリーディング獲得を確定させていた。ただし、G1 での勝利がなかったことから、内容には全然満足できていなかった。だから、この有馬記念はどうしても勝ちたかった。天皇賞秋の経験から、自信もあった。それでも、馬の無事を最優先する言葉が、彼らしい。一方のジェンティルドンナは、引退レースでも勝つ気満々だった。両者ともすごいそれっぽいエピソードで好き。戸崎ちゃんとお牝馬の組み合わせいいですわよね。ドンナの担当に戸崎ソウルをインされたトレーナーはありだな。引退式でキスしようとする戸崎と頭突きで拒否するドンナ好き。ビルシーナが2番という数字に切れるキャラになってるから、育成だと永遠に怒ってそうだな。トレーナーに戸崎が入ってどんなに岩田が入ったら笑う。岩田の入れ物用にプブも来てほしいなぁ。ブリランテの方こそ岩田と矢作先生で三角関係やらなきゃいけないから、騎手ソウルの入れ物は別に用意しないと。ダービー燃え尽き勢はすでにいるし、差別化がきついから、豆チンとかストレートガール優先にされそう。戸崎の中央のパートナーはストレートガールだと思ってるよ。スト側大好きな馬だけど原作再現難しそうだなぁ。出資募集時の宣伝文句が、西洋の油絵のような馬体、心肺能力の高さを表す大きな脅威なので、綺麗なドミトレスク夫人みたいな馬体になるのは予想できる。欲を言えば波の体格だけど、脅威はでかくてさぞ立派な心肺能力なんだろうなって評されてたので、稲荷馬ベロブロい枠に収めてほしい。ドバイでもセクシーボディだのナイスバディだの、現地の人に大人気だったらしい。ウマ娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。